人生初目尻ボトックス、3ヶ月が経ちました。お見せします。最大に笑うよ。せーの。出てきてるね、シワ。こっちも。3ヶ月目はね、シワがね、自然な感じで出てきております。思ったのは、おでこのボトックスよりやっぱり持ちはそこまで良くないというか、あと言いつつ、初めて私が目尻のボトックスやる前の私のシワ見せないとダメよね。元々の私の目尻はこんな感じでした。でしょ。これと比べたら3ヶ月目でもまだまだ美しい。ね。いや、そりゃさ、ボトックスやってさ、2週間後から1ヶ月とか2ヶ月目とかめちゃめちゃ綺麗だったから、シワ出てきたなとはずっと思ってた。あのね、今ぐらいのシワだと、アプリで写真撮ってもシワ出ます。だから、目尻のボトックスは一番美しいのが2ヶ月目ぐらいじゃないかな。私の場合はね。うん。ほらほら、戻ってきたよ、私に。ボトックスはおでこも目尻もね、どこに打ってもやっぱり普段表情をいっぱい使う人ほど元に戻るのが早いんだって。そりゃそうやん。私多分ね、表情動かしすぎなんだよね、顔。まあいいんだけどさ。ということで、そうね、私さ、お肌さ、キメが細かいのよ。普通の同年代の人よりもともとシワ多かったと思うの。いまだにね、思うの。ボトックス打ってないけど、この目の下のさ、たるみとか目尻のシワとか私より少ない人いっぱいいるなと思うのよ。いいなぁと思いながら、まあでも私は私だからね、まあ仕方ないというか。うちの家族、女性まあ何人かいてね、親も含め、肌質違うのよ。私は一番肌が白くてキメが細かいからシワが多いタイプなんですけど、同じ女子でもね、キメが粗い家族もいて、彼女はシワ少ないのよ。目もね、そこまで大きくないかな。まあ結構大きいかな、うん。いやだからさ、家族でもシワの感じとか一緒ではないからね、決して。ほんと肌質だと思う。仕方ないよね、こういう肌に生まれたから。いや、あの、自分の顔を今フォローするつもりで、私肌綺麗なんよ、キメが細かいから。しかしお顔さんはシミも出るしシワも出る。チャンネル登録よろしくお願いいたします。目尻ボトックス3ヶ月目はこんな感じでした。また経過もうちょっと追いますのでお楽しみに。ああ、シミがね、最近さ復活してるのよ。ちょっと今気にしないで。またそれはそれ、もちろんボトックスやシミはアプリのない動画で撮ってますので、このままでございます。今日もありがとうございます。この動画が良かったと思ってくださった方、チャンネル登録、グッドボタンよろしくお願いいたします。私ツイッター、インスタグラムもやっております。ツイッターは私が動画アップした時に更新するようにしております。ごめんね、自由で。でも戻ってくるよ、 YouTube に。今日もありがとうございます。ではまたね、バイバーイ。夏は YouTube と共に過ごす。